ブラックリミテッドだよ。限定車だよ。やばいな。これはなかなかレベルちょっと高すぎじゃないですかこれ。こうなってもう本当、ね、実践編ですよ。大丈夫かな、マジで突っ込んじゃいそう。これやばいよな。やばくないですか。コースが決まりました。これはね、これは気をつけた方がいいよ。サイドを使わない。使わない。だから下役くんが覚えたいのは、はい、速いドリフトで、はい、サーキットで使えるドリフト。そうですね。ということは普通のドリフトのイベントみたいな見せるドリフトじゃないからサイドは使わない。あ、そういうことですね。ここ車なりで流れていくのをコントロールしてあげて、多重移動で向こうから来た方が安全だから、こっちからやるとここだけやってもいいけど、うん、出口は危なすぎて、うん、はい、ダメ。スポンジ行くと思います。そうそう、だからここは、ね、もう本当にチョンブレ、はい、ハンドル切る、チョンブレ入れる、チョンブレによって荷重移動をこう起こす、はいはい、ね、ハンドルはもう右コーナーだったら普通に右に切って、左です、左を切る。君はマイカーだからどっちもやってもいい。はい、ああ、ね、そうマイカーだからどっちもいい。こっちはでもね、はい、行くと結構なことになると思います。あのガードレールで結構デンジャラスだから俺の車ではやらせない典型的な素人。これはまた踏みすぎですかね。まあ踏みすぎだ。危なっかしいな。ああなるのは、はい、滑り出してからカウンターの量が大きすぎる。すごい。はい。最初のきっかけ作りがめっちゃアンダーなんですよ。はいはいはい、だからもっと自然に流してあげないと、はい、ダメなんで。なるほど。一回切ります。ストールができるのか分かんないです。いやできそうな。勝手に回っちゃった。なんだろう。だからあそこもう、はいはいはい、ダー入れたりしてないのに今、はいはい、流れるぐらいまで来るわけですよ。なので、はい、そんなにグイッとやらなくてもあちゃんと回ってあげればいける話になってます。なるほど。独特え、なんだろう。切ってるじゃん、ずっとさ走ってるから切ってる状態だから、その状態でスッて戻してあげれば中にヒュッと動くから別に切り増しする必要もないっていうことですか。そうあの、まあ、コーナーの維持だけしてあげるようにして、はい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 
ふーって高まってる力をスッと抜いてあげればヒュッてなるんで、そこでもう一回入れてあげれば、なるほどね、なるほど、もう一回、はい、ちょっとすいません、俺もでも下手だった、いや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 、ラブカーズ TV ではですね、土屋さんにせっかくですね、ご一緒させていただいたんで、僕の BRZ でちょっとドリドリをしていただきたいと思うんですけれども、オートマです。オートマでできるかっていうことをみんな多分思ってると思いますし、オートマだとちょっとスポーティーに走れないんじゃないと思っている人もいると思うんですけれども、オートマバカにすんじゃねえよ、はい、ということですので、ちょっとどんなことができるのかというのをですねやっていただこうと思いますが、まずはオートマだって普通に遊べるよ。すげえ。オートマ普通に遊べるから。さすが。オートマ普通に遊べるから。素晴らしい。素晴らしい。じゃないですか。全然普通に遊べるから。オートマバカにすんじゃねえよって感じだよ。むっちゃ楽しいんですけど、約束。楽しい楽しい。ね、オートマでも全然いけますね。全然いける全然いける。ちなみに車は全くのドノーマルです。全然いける。何の手も入ってません。オートマバカにすんじゃねえよ。逆に初心者だとこっちの方がやることが少なくていいかも、うん、ですよね、楽ですよね、オートマの方が全然楽だから、そうですよね、そうだから、ドリフトを練習するのに動きを覚えるには、うん、オートマの方が楽ですよね、そう、はい、マニュアルの方は気使うということです皆さん、うん、こんな感じで、お、ちょっと今攻防も振れないあまりでちょっとアンダー出ましたねちょっとアンダー出た本当のドノーマルですから、楽しんでいただける僕の車なんで、でも多分見てる皆さんはやっぱりこれ土屋圭一さんだからできるんじゃないのと思ってると思いますので、隣に乗ってもらっていいですか、おいいよ、いや多分怖いと思いますけど、オートマってここまでできるわけよ、できます、ありがとうございます、全然できるから、すごい、もう何を乗ってもトランスミッション全く関係ないっていう、オートマでももう全然問題なし、一応僕もできるかどうかっていうのをちょっと試してみたいと思います。川口さんお願いします、多分カメラの中で土屋さんがめっちゃ緊張してこうやって突っ張ってるのが見えるんじゃないかと思いますので行ってきます、とりあえずまずこれでクルクルしてみたいと思います、そうだね、はい、これでね、ここでクルクルするの難しそうだな、いや簡単簡単、本当ですか、うん、本当に、危ない危ない、自分の車は必死で守りますそりゃそうだじゃあここでもうちょっと広いところで、うん、はい、行ってみます、いいじゃんいいじゃんいいじゃん、ほら、イエーイ
オートマでこんなの普通にできるから、86DRZ は。ね。うん。ちなみにじゃあ、8の字できるかちょっとやってみます。うん。危ない。ありがとうございます。全然できるから、まあそこそこできます。全然できるから。でまあこう全周するのは僕はできないんで、向こうから来るのでちょっと試してみたいと思います。皆さん、土屋さんが一番顔がこわばる瞬間でございますこれ全周ってすごかったですね、今さっき、うん、余裕ですか、わけないですか。まあ普通にできちゃうよ、オートマでも。いやいやいや、簡単簡単。いやいやいや、本当に。じゃあ行きます。はい、はい、どんなもんですか。僕はまあまあ、まあ、まあまあいいじゃん。もうちょい頑張るって感じですか。うん、もうまあまあいい感じよこのオートマだと踏み抜かないといけないんですよね。そうなんだよ、そうなんだよ。その食っちゃうのがちょっと難しいっすね、なんか。そう。ドルクバンドから外さないようにしないと。いい感じ、いい感じ、いい感じ。いい感じ、いい感じ。よかったです。こんだけできればもう満足です。まだあの成果物得てないですから俺。そう、いや、わかる。流れてる流れてる。ああならないんですよ。あ、ならないんですよ。なんでなんだろうな。コメントに書かれちゃうな。書かれるんだよ。自分の車なのにそんなこともできねえのかって言われちゃうな。これは。皆さん、土屋さんの緊張した顔が多分ご覧いただけたらと思いますので。というわけで、あの土屋さん、まあ、最後に一言、うん、僕みたいに AT を乗ってる 86BRZ 乗りいると思いますけれども、うん、AT でもいける、ここまでできる、はい、ですので皆さん楽しんでいただければと思います。はい、土屋さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。できる、できる、どうですか。いや、やりやすいよ。他の操作しなくていいところだ。そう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 。ただその食っちゃった時にもうどうにもならないんですよね、はい、そうか、なるほど。なので踏み抜いてないと。そうそうそう。うーん、でも全然 MT より楽。そうですね、うん、余計なこといらないから。だからオートマは後ろの滑りを止めないようにしなきゃいけないんで、はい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 、まあ、どっちかというとアクセルあんまりいじんないで、多分カウンターで少し当てて直してあげたりとか、そういうのをいろいろ考えるのにやりやすいっていうの。あ、でもオートマでもできますよという。オートマでもできる。全然できる。はい。オートマばかりでもすごい。86DRZ はもう全然オートマでもできる、うん、ね、うん。結構オートマで乗ってる人も多いんで。多いですもんね。オートマ乗ってらっしゃる方すごく多いし、やっぱそういう遊べないって思ってる方も結構いらっしゃると思うんですよ。そう、いるし、MT じゃないとスポーティーじゃないって思う人も結構いるじゃないですか。うん、はい、だけど、はい、いやそうじゃなくて、うん、そうそう、ご家族でも乗れるし、はいはいはい、ね、確かに確かに、楽しむこともできます。めちゃめちゃかっこよかったです。はい、もうあの相当緊張してました。いやいや、本当に。僕の代であんなになんか、うん、うんってなってる。全然大丈夫だよ。全然大丈夫。全く心配ない。だからよかったよかったでも。はい、ありがとうございます。はい、という感じで、あのラブカーズ TV ではですね、うん、今回、車チャンネルさんと DKTV チャンネルですね、はいはい、コラボさせていただきましたけれども。ね、ありがとうございました。ありがとうございました。本当に、あの土屋さんに本当に僕の車も乗っていただいて光栄です。はい、これからの売りに出すので、ちょっと高くちょっとサインもしてもらおうかなっていう。高く売れる。この動画公開された後に売るっていうね、高騰させてからね。はい、ということでございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。